ラレオ湖または、ラレオ貯水池は、スペインバスク州にある人口湖。ラレオ湖ラレオ湖は、バスク州とナバーラ州との宗教付近に存在するものの、その全体がバスク州側のギックスコア県に属している。この湖の南西には、マルコルブル山が位置している。ただし、この付近は、アララル山地と呼ばれる山がちな地域であり、主な山だけで、ラレオ湖の北西には、e、EU。 サレスタリ湖の北東には赤い土木山といった山々が存在している。なお、この湖の周辺地域は1994年4月26日にアララル自然公園に指定された。ラレオ貯水池の貯水量は223万立方メートルである。この貯水池の水は主にアタウンに供給されている。なお、 この湖の周囲には散策路が整備されており、ダムの上も含めて湖の周囲を一周できるようになっている。ラレオ湖では少数ながら水潮の越冬が確認されている。2006年1月15日の調査で確認されたのは、青崎が1羽、ヒドリガモガ2羽、マガモが7羽の合計3種、10羽であった。AB1、ラーヨハットサレスタリハットサレスタリハットアーテジーン。 エゴエラハットエダテコウレンラッチタジャヤックエウアハットウィンタリングウォーターバードセンサスインザバスクカントリーオートノマスコミュニティジャニアリー 2006P14 ありがとうございます